あっという間に食われぬよう、せいぜい気をつけることだな。え？俺は食べても美味しくないよ。それは知らんや。まあきっと真っ先に襲われるのは秋のりだよね。おいおい、なんでだよ。まあちょっと肉的な。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。ってことで、さあ行きますか、新元町商店街。なんだラブラブしやがって。どこ、あっちか、コンビニの横に入っていく感じ。あ、ゴミ捨て場にまで。小経験値玉。ちょっと待ってね、上に落ちてるものも。何あれ、どうやって拾うんわ、この。もしやここで、あって、あっ、おお、びっくりした。扉が見えた。ちょっと待って、あっ、お、いける。いけないんですけど。え、なんかちょっとこわ、もういいよ、もういいよ、つらB ランクよ、 B ランク。ちょうどやね。不思議な扉を見つけた。この扉みたい、こんな場所にあるなんてね。裏道にひっそりと竹の柄が描いてる、かわいい。ウォッチロック解除された。風景の扉を開いて霊権林に行きますか。行きます。おー、いいね、めっちゃ和風霊権林。なんか飛び降りよ、何あれ。ほら、めっちゃ、はあ、ここが剣舞魔人白虎のいる霊権林。すごい数の竹だな。先が見えないぞ。足場もちょっと悪いわね。みんな落ちないように気をつけてね。この先に最後の妖精剣、白虎大霊槍があるんだな。はあ、剣舞魔人白虎は疾風のごとき速さで血をかけ、狙った獲物は逃がさない俊足の持ち主。普段は厳重な姿である白き虎となり、鋭い牙を光らせ霊権林を見張っているようだ。あっという間に食われぬよう、せいぜい気をつけることだな。俺は食べても美味しくないよ。それは知らんや。まあきっと真っ先に襲われるのは秋のりだよね。おいおい、なんでだよ。まあちょっと肉的な。あんまり騒ぐと見つかっちゃうよ。みんな気をつけて進もう。冷静。参ったな。秋のりは特に気をつけてね。だからなんでだよ。そこの意見には賛成なんやね。霧が多くてお昼なのにちょっと暗いね。あ、ふみちゃん、転ばないように気をつけてね。見つけていただきありがとうございます。私の鏡の世界を通れば遠いところにもひとっ飛びでございます。雲外球が目を覚ました。この場所にワープできるようになった。ありがとう、みんなも気をつけてね。この辺あれじゃない、あの関係ないかな、このトレジャー写真の。なんかこの辺にありそうじゃない？あ、でも低いね。うん、ってことは違うのか。うん、なんかこれちょっと長い剣違うっぽい。びっくりした。何あれ？なんか宝石みたいなのなっとんやけど。宝石というか、なんというか、水晶みたいな。いや、紫やけん、なんかな、サファイアとかそういう感じ？なんか、あ、なるほど、この辺もあれか、妖怪がうようよしてますね。まあ、そういう場所なんだろうね。おや、なに、あの岩に、この岩、この岩がどうしたの。なんかよくわからんけど、とりあえず進んでいこう。ゴーゴーゴー。あれは何、妖怪ではないんかな。なんか上におるけど、名前が出てない。遠い県かな。よっ。ん？キュンシーだな。あれ？何？なの？こんなところに人間が来るなんて珍しいの。
ビャコン食べられに来たの？なわけ。あのな。そんなわけないだろ。あなたもしかして。あれ、あなたたち。あの子もしかして。あのキュン氏？なの？フクロウ様を探すのを手伝ってくれた子たちね。あの時はありがとうなの。久しぶりだね。フクロウさんには会えた？ううん。今もカエラ様のところにいるみたいなの。でもいいの。私ずっと待ってるの。うん。あのね、フクロウ様が早く元気になるように、お薬の材料を取りに来たの。私が調合した漢方、あなたたちにもあげるの。おお、ありがとう。苦い漢方を手に入れた。すごい、ありがとう。フクロウさん、早く元気になるといいね。それより、白魂食べられたくないなら気をつけて。今、この辺りってとっても危ないの。え？どうして？この先は白魂の縄張りなの。霊剣林の奥に侵入者が住めないようにって、この辺りは妖怪たちが見張っているの。見張りがいるのか。あ、なるほどね。あの、売り棒的なやつが。それとね、白魂は今なんでかとってもピリピリしてるの。なぜ？もし見つかったらおしまいなの。あなたたちとはさよならになっちゃうの。気をつけていかね。おーい、びっくりした。やめてや。夏目さん、心配はゴミを。あなたのないと、ミッチーが埋まりますとも。はいはい、ありがとう。死にたくないなら慎重にしなきゃなの。妖怪たちに見つからないように住んでらん。さっきからめっちゃ普通に目の前通りよるけど大丈夫？ちょっとだけ私からアドバイスなの。霊剣林では怖い白虎だけじゃなくて、見張りの妖怪にも気をつけなきゃなの。あ、怖っ。ああいう感じなんや。ヤマンバ的な。へえ。見張りの妖怪に見つかっちゃうと、デンジャーゲージっていうのが上がっちゃうの。このゲージが 100% になっても、白虎に見つかるの。ええ。最初からやり直しになっちゃうの。でも私、すごいの見つけちゃったの。ピカピカの竹でゲージを下げられるみたいなの。なになに、かぐや姫やん。それに、白虎に見つかっても、ピカピカの竹の場所からやり直せるみたいなの。とってもすごい竹なの。霊剣林では、白虎と見張りの妖怪から隠れながら、ピカピカの竹を見つけていくといいの。こんなところなの。ありがとう。いろいろと教えてくれてありがとう。フクロウさんに早く会えるといいね。もしあなたたちが死んじゃったら、妖怪になってまた会おうねなの。ちょっと。縁起でもないこと言わないでよ。なの？妖怪も悪くないの。じゃあ行ってらっしゃいなの。この世界では幽霊じゃなくて妖怪になるのか。さあ頑張って進んでいくか。てかみんなよくあのキュンシーが、あの時のっていう風に気づいたね。どういう差があるのか全くわからないけど。え、もう本当にその辺の妖怪たち、どれにも見つかっちゃいかんってこと？え、厳しい。めっちゃこっち見てるよ。ハリーやん、あれ。かわいい、かわいい、ハリーやん。ちょ、見ないで、こっち。とりあえずちょっとふぅ。光る時の力でこの場所からやり直せるようになった。デンジャーゲージがぐっと下がった。そこのアイテムも取りたいんだけど、よいしょ。ふぅ。怖いよー。怖いよー。何もいない？ああ、あんな可愛らしいハリーにもビクビクして過ごさなきゃいけないとは。お、風魔のアーク、怨念。あんなところにさらっと。何もいない？ハリーがいるね。あとどれくらいあるのかな？だいぶ奥まで進んできたよね。全然見かけないけど、本当に白虎がいるの？もしかして留守だったりして。え？きっとこの私に恐れをなして逃げたのだな。夏目さん、このミッチーがいるからには安心ですぞ。いや、酒呑童子の方が安心。ミッチー、あんまり大きな声出さないでよ。ほんとよ、見つかるやん。最悪か。大丈夫ですよ、夏目さん。ここまで来ても虎の鳴り声一つ聞こえな。ん？最悪。まずい、隠れよ。え、もしや。あ、よかった。うわあ！ミッチー頑張って。ハヒン。ミッチーをおとりに。かわいい、なんか。なんだ、白虎か？あ、逃げた。あ、目の前通ってったけど。なるほど。白い虎。あれが白虎か。ミッチーさん大丈夫かな？平気平気。ミッチーは妖怪だし。そういう問題。あのスピード、確かに見つかったら一瞬でやられちゃうね。
あんな牙で噛まれたらあの世行きね。まあこの妖魔界なんてあの世みたいなもんだけどな。ちょっと、それはそうだけど。さ、できるだけ見つからないように岩に隠れて酒へ進みましょう。何あの虎、めちゃくちゃ怖いんですけど。にゃーん、あんなのに見つかったら丸飲みにされちゃうにゃん。よーし、気づかれないようにこっそり進もう。頑張っていく。さっきここまで来んかったっけ。なぜ戻された。どうして戻された。こっちなんなんやろ。あー、なんか S って書いてるね。 S ランクにならんといけん橋や。でもって S ランクは一回、ストーリーをクリアせんかったらなれんかったはずやけん。ん？こっちから行けるんかな？このめっちゃ落ちとるアイテムたちが気になる。おとろーりピザチップや。ピリッとわさびーナもあるやん。え、なになになに？もしかして誰かおる？おらんよね。よかった。お菓子めっちゃ落ちとるよ。どうした？あれやねん。クマとカンチここに来たね、きっと。人間だけど。なにあれ？なんか落ちとる？罠じゃないよね。なにこれ。ん？ん？なんか落ちてるぞ。なんと！これは、あれですよ。馬のマスクです。え？馬のマスクがなんでこんなところに落ちてるのよ。誰かが置いていったのか？へぇ。このマスク、本物の馬の毛を使ってる？すごく精巧な作りになっているんだけど。作りの問題なのか？で、これは一体。トーマちょっとかぶってみろよ。え？なんで僕？トーマ急に今マスクお似合いだと思いますよ。絶対思ってないやん。やめときなさいよ。こんな場所に落ちてるものなんて怪しすぎるわよ。まあまあ、ちょっとかぶってみるだけだって。ほら。ちょっと。何？何？なんか騒がしくなったよ。トーマ？あ、足が勝手に。待って。何？どこに行けばいいの？ちょっと待って。え？あ、怖い。目的地はどこですかね？こっちだ。こっちや。ああ！待って！え、ちょっと待って、びょっこやん。え？今のびょっこ本人だよね。え、ちょ、怖い。待って。ああ！助けて！光る滝はどこに？光る滝はないの？怖い。光ってる。はい。あー！と、通り過ぎる。ちょ、光る滝。ちょ、落ち着いて。あの、光る滝。もう無理。先に進む。こっちの方向で合ってはいるのか。ちょ、40% なんだけど。50%。ちょ、あの、滝。無理。60%、70%、80%。助けてー。ちょ、雲外鏡を通り越すなよ、おい。外してー。お、オグたち、止めてくれてありがとう。怖いー。やっと追いつきましたよ。どうしたんですか、トーマくん。急に走り出してびっくりしちゃいましたよ。焦るー。あのマスクをかぶった体が急に、一体何だったんだろう。謎のマスクですね。でもおかげでこんなに奥まで来れちゃいましたね。80% までなったけどね。しかもそのマスク、トーマくんジャストフィットしてましたね。また見つけたらかぶってみてはいかがです？もういいよ。エスパー、これ結構疲れるんだよ。とりあえずちょっとこっちまで渡っ、あれ？なんかめっちゃせわしく動いてんだけど。あ、このひもじ。ヘロー、見つけていただきありがとうございます。私の鏡の世界を通れば、遠いところにもひとっ飛びでございます。あ、あそこに光る竹ある。ちょっと待って。ちょ、光る竹調べて、とりあえずあの、デンジャー何か忘れたけど。下げよう。おっしゃー、ゼロー。デンジャーゲージ。はぁ、よかった。ん？てかこれ逆方向？霊権利の奥こっちか。なるほどね。なるほどね。進んでいこう。
ふう、怖いよマジで。とりあえずどっちなんやろ、こっち方面でいいんかな。これ振り返ったら普通に、あーですよねー、 19%。 光る竹、光る竹、ちょっと渡っていきたいけど、怖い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 、ちょ待って、あの妖怪に見つかるたびに百個のうなり声が聞こえるんだ。 76% まで来てしまった。怖いよ。光る竹はないですか、この辺に。うわー、全然なさげやね全然なさげやし、あんなところに。ちょ、こっちに来ないでください。 76%。通り過ぎてくれるかい？いけるかな？オッケーオッケーオッケー。ん？ん？何？休憩中百個。まあ喉も乾くよね。うわ、近い近い、丸見えやろ。おい、トーマ、どうしたん？何？し、秋のり、静かに。あそこに白子がいる。何、気づいてなかったん？どうしよっか。ね、あのさ、ん？あそこの岩に隠れたらなんとか進めないかな。いける。白子が水を飲んでる間ならいけるかもしれない。本当に大丈夫かな。大丈夫。見つかっちゃってもきっとミッチーがおとりになってくれるし。よし。先に進もう。待って、あれは？あの全然水飲んでないやん、もう。え、もうめっちゃ動いてますけど。無理じゃね？怖いよ。やべえな。ちょ、ウィスパー。お前丸見えだから。え、やべえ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 。え、怖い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 。多分こっち向いて、おや、違う、向こう行くの。怖い。待って、どう行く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 、どっち、そっち。いや、怖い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 、早く動いて。動くんなら早く動いて。うわー、マジか、そういう感じか。あ、無理無理無理。あー、見つかったー見つかったよ。うわー、マジかー。ほい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。